はい、2016年ゼロトレーダーのバイナリーオプションにおいて日本一から世界一になり1億円近く投資しておりました世界バイナリーオプションスペシャリスト社の半間陽先生です。2017年は世界第2位でした、現在ゼロトレーダーは FX 統一となっています。今回ね、私の投資ね、これ全部銘柄が違うんですよ。それでね、まあこれは4個ですよね。4個のシグナル、約1週間のね、シグナルで勝率を出しています。それでね、この25、3とかいうと、これ3とかいうのは消してみましょう。3とか少ない、3とか5とか、投資数4もダメね。で、10、これも4もダメ。5はどうかな、まあ、4がダメしたかな。投資数少ないと、ね、あなんですよ。あんまり良くないですね。見つかってんだけども、とまあ分かんない。5個以上はこんな感じですね。で、5個以上でシグナル出て一番いい、これが75個出ていいんですね。勝率75でしょ。これ一つ買っておきたいところですね。でこれで記録しておく、ね、よし、こっちにしとこうね。で、まあ、今この時間ですね。こっちに乗ってますけど、それでシグナルが出てるのがここら辺ですね。これ一つ買っときたいな、ね、ターミナルにして25は一番いいんじゃないかな。5も外しとこうか。5個も外しとこう。ここも取引数少ないけど、ね、これでいいでしょう。1週間のサイクルでね、見てるんですね。これちょっと買っときたいね。一つ、ね、
で、これちょっとね、テストだから。こういうのってどのぐらいになるの？これ、そのままなんですよ。ちょっと待って、起こったんですよ。ちょっとこれ買っとくとどうなんだろう。ちょっとね、試験的にこれ買ってきました。ね。まだこれ、ね、証拠金とあれをちょっと見てて計算するためにね。そこはこんな感じで同じなんだね、大体ね。大変少ないロート数ですけどね。で、これで回してる。やっぱもう電話して、ここまで来たら利益にしちゃってね。これ非常にいいね。取引しやすいですよ。ね、最初だとは1円だね。すごくいいね、これね。どうか見てるかな。ね。かないかな。これはいいんだね。これもいいですね。少し上がっちゃってるか。上がっちゃうんだな。ちょっと、すいません。WBC。ちょっとあるかどうかね。さっき。これちょっと見といてね。ここにねシグナルがあるかどうか見てですね。6個以上ね。6個以上すごい分析データをね出させてまして、それは見てない。これ変換しないのはこれあるはずなんだけどね。
テレット悪いかな、どうしない。ちょっと買い物行きたいんだよね。バージョン4ですね。そういうふうなんだ。そういうふうはあるっすね。
コース銘柄で今あるのがね、こんな感じですね。ここ以上のシグナルで勝率の 75% 以上のね見てるんだけども、ここ全部調べたいね。こんな感じですね。
ね、表示されないのはスプレッドがね、あの悪い、あの高いと。これもダメですね。スプレッドが高すぎるから。これまだ出てないから、まだわかんないから。残しといてな、これね。ここだね。これだけ、あれかな。食事しないと。これだけ銘柄あると安心ですね。これじゃない、スプレッドが悪いですね。あともうすぐで全部だな。結構あるね。いいことだ。銘柄はね、これだけあると選べやすいんですよね。